風のごとき軽さを。かの者を守る盾となる。かの者を守る盾となれ。また強くなっちまったな。訓練のやるではないか。ここで、なんだと。混沌の復活も近い。こちらにも都合があるのでな。私の魔力。かの者を守る盾となれ。みなぎかの者を守る盾となれ。かの者を守りたまえ。また剣の腕が上がったわ。人間にしてはなかなかやるな。そろそろ時間だ。後でまた会おう。訓練の成果が出たな。次こそはあなたたちを倒してあげます。このまま一気にベルゼリア城へ突入する。行くぞボーゼル、二度と蘇らぬようこのラングリッサーで封印してやる。私の魔力をもってすればこんなものです。つい
に禁断の地ベルゼリアへと足を踏み入れたレビンたち。驚くべきことに、そこははるか古に行われた光と闇の大戦によって廃墟と化した大陸だった。光と闇の戦いの凄まじさに恐怖する一行。そんな彼らの前にニコリスの闇の力を得てパワーアップしたナーゲが現れた。どんな力でも扱いこなしてみせよう。女神様からの新たな使命ですね。